どうも佐々木です。このこいつですね、こいつ、このクロスバーっていうんですかね、こういう補強バーが純正でついてるんですけども、この純正の補強バーをこの、はい、これです、このパフォーマンスダンパーをこのクロスバーと付け替えようと。でこのパフォーマンスダンパーっていうのは、これ実はマーチ用じゃないんですね。要はカローラフィールダー純正のパフォーマンスダンパーなんですね。純正オプションなのかな、その辺は分からんですけども。でこういう感じで当てがって、長さを見るとちょうどいい感じの長さなんですね。ただ厳密に言えばこんな感じで、反対側も、要は、ボルト穴は全く合わないと。ちょっとこの辺をですね、なんとかつけていこうと。一応ヤマハ製なんですね。で、よく巷にあるパフォーマンスダンパー、あれと同じメーカーなわけです。それの廉価版なんかな。はい、じゃあやっていきましょう。裏側、ここの3箇所ですね。この真ん中3箇所と、あとこの1箇所ですね。で、あとはこれはこの裏側、これですね。で、あとここにも何箇所かあると。とりあえず全部外していきたいと思います。一応ボルト類は全部外しました。ボディが歪んでんのか何なのか分かんないですけども、なかなかこう外れてこないんで、このボルトをちょっと叩いて、ハンマーで叩いて、そんでちょっとこう取りたいと思います。このパフォーマンスダンパーをつけるにあたって、ちょっと地底がないんで、適当な部材を、ホームセンターで買ってきました。とりあえずこれでなんとか組み合わせてつけてみたいと思います。このステーのこの穴は M6 なんですけども、こっちのステーはこれ M10 なんですね。このパフォーマンスダンパーのこの穴の径とこう合わせたかったんで、どうしてもこう M10 を使いたかったんで、この M6 のステーに対して M10 のステーを組み合わせなきゃいけないんで、どうしてもここが M6 で止めようとするとどうしてもこうスカスカになっちゃうんで、なんでちょっとこう大きめのワッシャーをかませて、そんでこう固定するって感じですね。とりあえずちょっと仮組みしてみました。ちょっと気持ち悪いくらいバッチリついちゃいましたね。この隙間ですね。この隙間を確保しつつ M10 のボルトで固定すると。で、これはこっちの土台は2箇所で止まってますんで、これはまず動かない。で、このステーも2箇所で止めるんで動かないと。これ完璧じゃないですか、これ。塗装とか塗られてないんで、ちょっとこの辺を塗装して、で、ちょっとこの辺サビとかも若干目立つんで、とりあえず一回これ外します。外して一回サビ処理して、それからまた改めてつけると。はい、このステーの部分の塗装と錆びてるところ全部これで、前も使ったこの錆の上から塗れるっていう、このシリコンタフ、これを
まあ、軽く錆を落とした上から全部塗りました。こんな感じで、まあ、どうせ見えなくなるとこなんで結構塗り方適当です。はい、ベースになる L 字ステーを、こことあと奥の2箇所2点止めです。なのでもう絶対これ動かない、動かない状態にして、でこのベースのステーが要はレール代わりになって、でこのもう1個のこのステー、これがどの位置にでもずらせると、これがずらせるということはこのパフォーマンスダンパーの長さが長かろうが短かろうが取り付けができると。絶対動かないですからね。で元々ついてたここの補強バーを外すと、ここに穴が残ってしまうんで、この穴室内に繋がってるんで、なのでここにはこのバンパーとか止めるクリップですね、クリップに、シリコン塗って、そんでこうパチッと、塞ぎました。まあこうやってれば大丈夫でしょう。まあ、この3つとあとこの1箇所ですね。まあ意外となんとかなりましたねこれね。まあ実際自分鈍感なんで、こんなんつけたからって何か分かるんかっていうと全然分からんですね。はい、まあなんとなく乗り心地良くなったような、まあそんな程度です。